パイセンもアナグマパイセンもいないので一人です。こうやって景色楽しむことぐらいしかすることないです。たまにはいいですけどね。こんにちは。何が取れるんですか？あ、海苔。ああ、なるほど。ところてんのどんなやつを取りよるんですか？ところてん海苔ってどんなやつなんですか？あ、海苔なんですね。それなんか茹でて食べれたりとかなんですか？食べてくれ。茹でて煮汁を固まらしてところてん。ところてんになるんですか、それが。あ、そうなんですね。へえ。すごい。あ、カニがいた。すいません、お邪魔しました。すごい。ところてんに。
失礼いたしました。では、乾杯です。うまい。